ない石ころみたいに丸こくて変な傷跡なんかもなくってさ平和っていう感じの通りなんだって思っていた肝心な凡人は夢を追って知ら折れた胸に埋めて書いて飛び出したあの海原へ変に泣いたって空気が濁るからさじゃあねっていうまたねっていう石ころを空に投げた兄弟な力で潰されそうな孤独にはそう孤独には独特の世界を呼び起こす魔法があるよさよならいつか場所はとっておくぜこの大空の青さを瞳のパレットに潜らせて包み込んで涙さえも味方にきっと僕たちが想像した未来はガラスの靴や魔女が飛び交う絵本のような物語変な理由もなくそう信じていたんだヘビヘビなんておどけて笑い汗かいて大人になった知らない間に潰されそうな幸せやのに芽吹く花がどうか最後まで咲きますように全てを光らせさよならあの日の少年の夢をまた会おうかまたかだいま言えるくらいの余裕はあるだろうこの大空の青さを心のアシスト手を泳いでまた振り込んでまた帰っておいでだから今はさよなら少年の影よまた会おうなまたただいま言える場所は取っておくべこの大空の青さ味方に